てありがとうございます。探検発見ホット犬の宇宙です。楽しい取り見されていますか？今日は大和川にいるという高麗愛さん、見に行った記録をご紹介します。1月7日のことなんですね。この大和川の河口はね、堺市今までよく行っていたんですが、高麗愛さん初めてですね。海愛さはオスメスともに頭のバサバサ感があるんですね。で、メスの首の周りはどういうんですか、可愛さのようなくっきりしたですね、マフラーみたいなものがないんですね。これが海愛さなんですよ。これ甲子山で、私は見ておりますね。甲子山でね、海愛さ、くちばしの先のとんがりが見にくい。それに対して可愛さです。これは私の住んでいる甲子山の近くの向こう側でよく見るんですけどね。これはオスは頭がちょっと深緑黒っぽくて、メスは茶色一緒なんですけどね、海愛さと。オスはね、頭のボサボサがないんですよ。そしてメスは分かりますよね。頭の茶色と胸のあたりの白っぽさが違うんですね。でもう一つミコアイサというのもアイサの仲間、この3種なんですけどね。オスはパンダガムと言われてるんですね。白い頭部にね、黒い目の縁の模様が特徴ですね。この3種とも冬鳥なんですが、ミコアイサだけ北海道の北部で繁殖しているという記録があるわけですね。北海道北部、それほど私行ったことございませんが、そういうことがあります。で、石川との合流地点、この辺りから高麗愛さという私は今まで見たことないものを見れるということでやってまいりました。要するに川の良さは川の線上のどこかにいるということですね。この森でしたら、要するに縦横の面積、どこを探せば分かりにくいんですけどね、川をずっと下から移動して上流上がっていけばどこでも見るんじゃないか。それでね、石川という川がありまして、合流地点ちょっと南の方にね、堰堤がありましてね、その辺から探っていくことにしました。橿原市なんですね。石川という名前も初めて聞いたんですけどね、その下にね、堰堤がありましてね、サボテンで、そこにね、大判とかヒドリガモとかコガモがね、群れてましたね。で、その間にいないか、見て回ったんですけどね、どうもわからない、見つけられないというかですね。向こう側とよく似て、ダイサギとかそういうサギ類もいましたね。でも幅がね、広くて、どこにいるか分かりにくいんですがね。こう本当に向こう側と同じようにね、こうやっていろんなカモがいます。向こう側もね、やっぱりふるさとの川ですからね、いっぱいいます。で、そしてね、この砂地がありましてね、川が土砂を運んできて、これ砂のこういう場所がある。よーく見ると、ところどころのこの草の中にイカルチドリがいました。これ遠いんですけどね、かなり遠いところに休んでましたね。イカルチドリが全部ね、こういう点々とね、こういうそれぞれに、ここは5羽ぐらいいて、10羽ぐらいいたんですかね。それで見ないのでずっと上に上がっていきます。絶対これは川の生き物の特徴で、この川沿いにいるはずなんですね。これで今この辺あたりはね、これ石川との合流点ですかね。カウとかアオサギましたね。その手前の、護岸の草むらの中にモズがいましたね。背中が灰色なのでオスタイプですね。このモズがね、いましたね。でもこの辺りも
残念ながらやはりね、こういう珍しい高麗愛さ簡単に姿を見せてくれません。ただいろんなブログとか見ると、この石川の合流地点で見てる場合が多いです。このなんかね、この草むらの中にそう枯れたものがいっぱいあってね、なんか小ミミズから出そうな雰囲気はあったんですけどね、面積はちょっと狭いかなというね。でかなり上まで上がりますと、まだヒドリガモがいましたね。こうヒドリガモがですね、こう群れというのはね、橿原市役所のあたりよりも群れの数が、ね、かなり渓流風になってきましたよね。もういないかな思いながらね、この辺りまで来ました。ゴルフの打ちっぱなしが右の奥の方に見えますがね、いたんですね。これ前から聞いた腹部がですね、中華ラーメンの丼の鉢のような模様があるという、これでしょうね。海愛さ、川愛さ、巫女愛さにはない模様です、腹部の。これ太陽の光の加減で分かりにくいですけどね、ちょっと、ぐるぐる回って太陽の光が、あんまり眩しくない場所を我慢してみて、かなり上流、これですね、これもちょうどね、光が上手に当たってるね。腹部になんか模様がありますよね。白の上に黒いなんか曲線を引いたような高麗愛さですね。で高麗愛さ、オス、頭のボサボサもありますね。高麗愛さ初めて見て嬉しかったね。これで私のね宝物が一つ増えましたね。まだ見たことないものをね見ることができたと。くちばしがね、なんかちょっと太い感じがするんですね。まあ可愛さでも言ってくれたら違いがよくわかるんですけど、これ1話だけでうろちょろしてましたね。ブログなんかを見ますと、なんか可愛さと一緒に行動してる、写真が多いんですけどね。1話だけ、周り1話だけでしょ。1話だけで言いましたね。ほんでね、見ての通り嬉しいな、目の前でね魚を取ってくれた。なんかね、ハゼ科の魚だと思うんですね。ハゼの仲間のね、ヨシノボリとかですね、そういうハゼの仲間の魚だと、カマツカとかですね、そういうやつですね。そういう魚をね、ちょっと大きすぎてね、なかなか飲み込めずに苦労してる雰囲気でしたね。はあ、嬉しいな。でようやく飲み込みました。あ、よかったねっていう感じですね。でヒドリガマと一緒に今ちょっとちらりと見ました。泳いでましたね。初めて見ましたね。美しい、愛さですね。見てくれてありがとうございました。大和川で高麗愛さを見ることができました。感動しました。気持ちが若返りました。バードウォッチングね、高齢者が元気をいただける趣味だなというふうに思います。しんどい時はゆっくり歩いて移動すればいいわけですが、そのジョギングみたいね、する必要ないです。ありがとうございます。